今日やるのはこれ。プロケッズのロイヤルっていうね、靴なんですよ。ドン。いいね。かっこいいね。この靴。ね。これをちょっとソールをまた塗って、ろうそく入れていろいろやっていきましょう。じゃあまず1個残して、片っぽだけやって違いをね、見れるようにしましょうか。まだね、何回かしか履いてないから綺麗なんですよ。一回洗ったけど。ね、ここの部分は結構好き嫌いが分かれるかもしれない。俺はでもかっこいいと思うんだけどね。ね、平べったくて。で、これ、スウェードなんで今日ね、ろうそく入れようと思うんだけど、入るかどうか、ね、まだ分かんないんですけど、やってみましょう。見えるかな、このね、靴紐がね、若干この茶色いところがあるんで、靴紐もちょっと色薄く入れてみようかなと思って、なんかスウェードの黄色が映っちゃうんだよね、靴紐にね、濡れたりすると。まずちょっと靴紐からやろうかな。靴紐にちょっと色を入れたいんですが、アクリル絵の具でちょっと色をつけていきましょう。これダイソーで売ったか、セリアで売ってる100均のアクリル絵の具。1個100円だとね、気兼ねなく使えていいよね。真っ白いとちょっとね、あんまりだからね。で、ちょんちょんずつ入れていきましょう。まず黒。このぐらいかな。で、靴紐入れます。で、振る。ちょっとこれ色が沈むまで放置しましょう。これ放置で、早速ソールに色を入れていきましょう。新品とかだとアセトンとかで、こうアセトンでこの脱脂をしなきゃいけないんですが、これは何回も入って洗濯したので、そのままヤスリ入れていきましょう。俺が使ってるのはこれ何番だ？ 500 番ヤスリ。で、これでソールを傷つけてちょっと色が入りやすくします。で、これ何度も履いている靴をやるときは、あんまりヤスリ入れなくてもいいんだと思う。多少は入れた方がいいけど、傷がついてるとそこの傷に色が入るんだよね。でも多少なんか色ムラがあっても、それはそれでかっこいいんだよね。で、ヤスリをかけ終わったので、で、飛んで出す、ちょっと拭きましょう、一回。これ除光液みたいなね、ネイルとかで使う。
い、汗飛んで脱脂も終わったと。で、はい、で次はマスキングをしていきます。このソールを塗るときにここの黄色い部分に色が映らないようにやっていきましょう。でこのスウェードとかなんかこのキャンパス地みたいなのってなかなかこれがねマスキング難しいよね。黄色だからそんなにえらいことにはならないでしょう、映ったとしても。コツは一個一個押さえながらなんかこう細かく細かくいった方が。なんとなくぐるりとマスキングしました。まあ、多少ここの隙間が空いてるとしても別にそんなに俺は気にしないけど、気になる人はぴったりこう押し込んであげた方が本当は綺麗になるんじゃないかな。はい、色を入れていきましょう。で前もやりましたがマッキーの、ライトブラウン、うん、マッキーのライトブラウンでちょんちょんちょんと塗っていきましょう。ここも適当。ほい、まあ、こんなもんでしょう。で、汗飛んで伸ばしていきます。お、いいね。そう、これの時にこっちについちゃうからこれがマスキングをしたんですね。なんとなく今1回目終わってもうちょっと綺麗にしていきましょう。はいはい、後から色はまた汗飛んで調節できるのでとりあえずこれで色は OK にしましょう。はい、で次はろうそくで表面をコーティングしていきたいと思います。このろうそくはよくわかんない、家にあったろうそくでこれを靴にすり込んで防水にしましょう。これスウェードって入んのかな、ろうそく。あ、一応入ってるな。で、これは後からヒートガンで溶かすんで雑でもいいんで適当にバーッといきましょう。はい、これろうそくを今塗りました。お、はい、でこれをヒートガンで溶かしていきましょう。はい、いきまーす。これはわかるね、ロウが出てくるのは。
はい、でこれでろうそくが入りました。触った感じは少しスベスベしてるけど、見た目はね全然変わんないよね。うん、ちょっと色黒くなってるかな、少しは。よし、完成。うん、完成。結構かっこよくなったと思います。じゃあ、新しいのと比べてみましょう。何もしてない状態のと。はい、ドン。わかるかな？ちょっと黄色く加工して。あ、靴紐もちょっとこの、くすんだ感じがうまく入ったね。いいね。比べるとこんな感じか。ちょっとこう汚しが入った感じで。もうちょっと黄色くしてもいいのかな。ちょっと使い込んだ感じがね、出たね。うん、いいんじゃない？かっこよくなりました。はい、完成。